認められるまで書けばいいじゃない。一緒に乗り越えたらいいと思うな。私もまだ諦めたくない。どうか俺の手を取ってください。旬のや
へへ。ねあベース以外でハマってたこと。もお兄ちゃん、気持ちは嬉しい。どんぐりってたまにペンギンに見えることがあるの。落ち葉で滑って転んだところ、はるかちゃん。アイドルにとっては歌とダンス。この時期は本屋さんに読書の秋。ねえねえ小羽、店のオーブンで焼き芋焼く。俺にとって読書といえば漫画だ。読書の秋、芸術の秋。楽しみ方はいろいろ。風が涼しい。旬の野菜の彩りは美しいけど、うわっ、一つ残っている。もみじの葉っぱ。秋になると食欲の秋。イチョウ並木も映えるな。おや、頑張ったな、トウヤ。スポーツの秋か。もともとへえ、この紅葉の写真は。おや、松ぼっくりか。舞台の飾りや冬のオーナメントに使えそうだね。ねえねえ小羽、店の学校行事に購買の焼きそばパン。